こんにちは、ボンです。先輩です。今日はポポちゃんはお留守番です。中学校の時の先輩と沖縄に来ました。今は人生で最初で最後のナイトプールに挑戦中です。最後まで見てね。ここおはようございます。おはようございます。今何時ですか？今6時です。やほー、早いぜー。私たち去年も沖縄に行ったんですが、なんと空港に行くまでの高速で目の前の車が事故ったんですよ。そのせいで予定していた飛行機に乗れなかったんです。急遽神戸空港からの便を伊丹空港に変更して沖縄に来ました。なので無事予定通りの飛行機に乗れることだけでテンションが上がってます。ソラシドコーディネートやったんですか？それこれソラシドコーディネートです。でもうちからしたら宮田くんのカラーやけど。うっさいな、あれ。仮想靴下なんなんすか？だるま。今回の旅は沖縄通の先輩がアナ・ジャランパックで申し込んでくれました。朝8時の出発、帰りは20時の飛行機で最大限に楽しめます。ホテルは今年できたばかりのリゾートホテルです。この旅が GoTo トラベルでなんと約2万円なんです。その値段を踏まえて動画を楽しんでみてください。めんそれ。めっちゃわかりやすいね。うちらにふさわしいピックピンクやね。出発進行。ここへ。何買ったんですか？魚とコロッケです。はい、もずくの天ぷらとうもくじ。あ、うもくじ。タピオカ粉を練った甘いじゃもちもちしたやつ。じゃちょっといただきます。はい、どうぞ。甘いもちでした。全部あえへん。なんなんその髪の毛。ベニーモタルトみたいな色にしたくて昨日染めたんですよ。ここも刈り上げてきてね、気合い入れてきたんですよ。一人でずっと昨日夜中にこうやって剃ってたんです。ちょいマーク。この動画ね、うん、先生も見てるから。うせやん。ほんまほんま楽しく見てますよって言ってくれるんですよ、うん、あ、これやん。巨大っすね。神社の参拝のみでしたら敷地内に無料の駐車場があります。私たちは神社裏のビーチにも行くので有料の駐車場に停めました。さすがシーサーがいます。この波の上宮は恋愛成就で有名です。神社の裏側にはビーチがあり、別名開運ビーチと呼ばれています。ぜひ神社に行かれる方はビーチもセットで来てみてください。ここへ。さあハンバーガー食べましょうぜ。えー、すごっ。マクドめっちゃ行ってるじゃないですか。マックポークを食べれる。あ、ハーリーフライのレギュラーと A&W は日本初のファーストフードレストランです。沖縄県民の方からはエンダーと呼ばれているそうです。こちらはね、名物のルートビアです。あとミニチーズバーガーを頼みました。かわいいチーズバーガー見た。でもなんか綺麗くない？でもなんか楽しい。すごっ。どれが一番美味しいですか？名物のルートビアはとりあえず皆さん飲んでみてください。とにかくすごい味です。まずは S サイズをおすすめします。ここか、じゃあ間違えた。目的地に近づきました。案内を終了します。
ごい。ネオポタリンってなんすか。アイスケーキある。やっぱりなんか米軍基地の柵ってウォーキングデッドに出てくる柵にそのままですよね。で、タキタキタキタよ。バキ見たことないけど。プラプラバキ。したくなりそう。今年3月に開業されたレクー、とっても綺麗です。また今年7月には隣にワンランク上のレクープレミアができました。屋上にはプールと天然温泉があるのでとっても楽しみです。パシャパシャ。ローソンつながってるんですよ。綺麗、清潔感があります。入ってすぐに全然ないやから。ポッポ系ですよ。パジャマ。おしんちゃん。綺麗に持って帰ろうか。ね、ほんまやね。ゼロキロカロリー。ケーブルがいっぱいあったわ。あ、おっちゃん。さすが。かーん。シンプルイズベスト。綺麗。あ、綺麗。あ、アメニティがいいよ。見たことないアメニティですね。自家発電中。オーシャンビューやないですか。あ、ビューじゃないって言ってたのにな。ビュービュー。ビュービュー。で、こっちは？ヒルトンビュー。プールの利用は1人2000円です。フロントで支払ったら専用のカードキーをもらえるのでプールの入り口でタッチします。貴重品など入れるロッカーやシャワー、更衣室があります。すごい、これもプール。あ、でも38度。あ、すごいすごい。お酒を飲みながらプールに入れるんや。すごい。これもすごすぎるやろ。レクーのルームカードを見せるとアメリカンビレッジでいろんな特典が受けられます。
ここでは可愛いしおりをもらいました。ルームカードを忘れずにお買い物してください。ココちゃんのお土産ゲット。ココです。いただきます。肉めっちゃ美味しい。ニンニクソース、こんなニンニクかけちゃうぜ。ニンニクうまい。ここへ。先輩、今からどこ行くんですか。ナイトフード。パッシュ、パッシュ。先輩、バイバイのパイじゃないですか。あ、すごい。めっちゃ見たい。おお、見て見て。すごい。うわ。ジャグジーできましたジャグジー、すごい。見て先輩、すごいすごい。寒い、今から寒いんでちょっと一回ジャグジーに避難します。めっちゃ楽しい。わ、あったかい、あったかい、あったかいんだから。あ、人生初のナイトプールどうですか。超楽しいです。夕日が出てる時は結構人混みらしいんですけど、7時過ぎが狙い目です。ナイトプールパシャパシャ。先輩泳いでくださいよ。ジュースとスーパーにお土産めっちゃあるやん。え、しかもなんかいろいろ楽しいの。へえ。これをお土産にしよう。初めて見たんですか。すごい。ベニーモパウダーやって。沖縄ラーメンです。沖縄しかないんですか。沖縄しかないんです。へえ。すごい。本当見たことない。クソデブのパン、具志堅パン。これメロンパン、この大きさやばないですか。800? パンで？怖っ、カロリーお化け初めて見た。これはみんなでちぎって食べるんですか。これはさすがにでかいよな。1347。1000？先輩、天使の羽買いすぎっしょ。エコーパック全然入ってませんや。買いすぎました。原材料名小麦粉やもんね。今から温泉行く。うまい感じじゃん。露天風呂はないのですが、とても綺麗で湯船はすっごく広かったです。背の高い椅子もあるのでバリアフリーでした。宿泊してなくても温泉とプールを利用することができます。一番びっくりしたのはドライヤーが全部ダイソンでした。あの高級ダイソンが8台もありました。
女性用のお風呂は安全のために暗証番号を入れないと入れません。このパネルどこにもボタンないやんって感じですが、一つボタンを押すと番号が現れるので安心してください。先輩お風呂どうでした？ご視聴ありがとうございました。沖縄旅行2日目の動画もよかったら見に来てください。素敵なビーチやかりゆし水族館に行きます。またねー、バイバーイ。